はいどうも皆さんおはこんばんにちは、なみちゃです。ということで今回も久保田さんビカマレジェンドやっていくぞ。はいということで今回なんだけどもね、チャンピオンズリーグ、グループステージ第5節、スラビア・ブラハ戦、そしてリーグは第13節のランスやっていきたいと思います。はいということでね、現在パリは、チャンピオンズリーグ、グループに所属してまして、現在2位ということでね、まあ、前回ね、飛ばしたイスタンブル戦2試合ね、やったんですけども、イスタンブルに、ね、1回負けまして、アウェーでね、それでホームでもう1回勝ったということでね、今勝ち7という状況。ということなんで、今回勝てば、多分イスタンブルがリアルで裏でやるんだけど、そこで負けるから、ブラハで勝てば今日勝ちなんでね、多分突破決まると思うんでね、ここで突破決めたいという話ですね。まあ他の組みたいに順調とこうが勝ち上がってきそうだね、これね。前回マルセイユでね、ベスト16まで出ましたけども、まあそこからの壁が結構高かったんでね、決勝まで行って久保がね、どこまで通用するかって話ですね、パリね。CL ちょっとね、まあまあ力出せるんでね、そこをしっかり今回出してね、突破、まあ決勝トーナメントに行きたいと思います。はい、ということで久保は今回右サイドでスタメンということでね、総合値84まで上がりましたね。84まで上がって、ボディコンが95になりましたね。そう簡単にね、本当に体、フィジカルでね、バランス崩すことないのかなと思いますよね、これで。あとフィジコンが上がってくれば、久保は無敵な一気に達するということでね。今日ネイマールだね、今日ね、久しぶりに。あ、ネイマールシールで出るのあれだな、珍しいな。イカルディとマッペ2トップということで、かなり強力な布陣。そして今日ブラハに関しては、まあ、そこまで強くないんで、今日ほんと勝ち試合ね。前回久保初トリックだけ2点ぐらい決めてましたよね。そこを決めればいい話よ。今日不調だけども、だからといって結果出せなくていいことになんないから、ここでね、ちゃんと結果出して、CL の優勝はまだわかんないですから、パリもしかしたらここから調子上がってきていける可能性あるから、そこね、繋げられるように久保は調子そこまで上げていきたいと思います。ちょっとね、パリなんなんだろうね。リーグ戦とCLでなんか差が激しいね、これね。まあ、久保、ほんとね、久保ですよ、ほんとに。パリはね、今のところ、もうマルセイユと同じで、久保が活躍しなければチーム勝てないというね、状況ですから。だからそこを久保はどうするかです、本当に。久保自身が活躍すれば、このチームパリはね、かなり良くなりますから。はい。ということで今日勝てば、グループステージ突破。ちょっとね、イスタンブール1回負けてますから、そこを払拭するためにここで勝たなきゃいけない話を、これ。マルキーノス、そうです。はい。久保、ネイマール、そう。ネイマール、ティーナ、ネイマール、ティーナ、見ていいぞ、右足、ネイマール、つチークから。あぶねえ、いたよ、これ。さあ、行ってきて。なんかマルキーノス、おい、バカ出んじゃない。バカ出んじゃないよ。うーし、うーし、バカ出んじゃない。バカ出んじゃない、うわ出さないね。でも、取ったね、そう、マップそこで。裏抜けろ、そう、マッキータ。マップ打っていいぞ、マップ打っていいぞ、右足ギリアムバッペ、グルーやっぱね、自分たちで崩せるね、しっかりね。でもこれね、たまたまよ。今でこんなの全然なかったからな。シールだからこういうあんね、この、しかもブラハだから相手が、こうなるわけだ。そう、こうね、縦入ったんだよね。今までさ、中盤がロングボールしか出なかったからさ、こういうのなかったじゃん。だからね、ちゃんとパス回せばこういうつなぎはできるわけよ、これ。ちょっと久保君離そう。ダメだ。なんで？そっち出してない。絶対出してない。いけ、出ろ。なんのファールこれ。ちょっと待って、ムサ入ってきちゃったな。出る。よし。あー、久保変わっちゃったじゃん、これ。ちょっとさ、今日なんもねえよ、これ、バディ。今日ひどいよ、これ。なんか全然変わりゃしないな、これ。メッシと変わっちゃいますけど、これ。ちょっと、久保だけじゃどうにもなる問題でもないっすね、これ。待って、パリ、チャンピオンズリーグ決勝トーナメント進出。ちょっとね、勝ったんだけどさ、内容クソ悪いよ、これ。中盤ではさ、もう、前に出すとこなかったらさ、ロングボール蹴るだけでさ、何も変わってないよ、これ。全然、前回から。修正でもできてないよ、これ。決勝トーナメント出てもこれ負けるぞ、これ。一発で負けるよ、これ。このサッカーじゃ。いやー、久保はちょっと今日何もできませんでした、ほんとね。久しぶりだよ、この何もできない。今日 5.0 ですからね、今日。ちょっと今回の反省しよう。今週悪かったというこれ、言い訳になんないからね、これね。ちょっと次、ね、ちゃんとコンディション戻してね、本来の久保の姿を取り戻せるようにやってきたと思います。ちょっとこれじゃとんでもないけど無理だな。レアル勝ったんだ、やっぱね。レアル勝ったんだね。まあこれ2通過ということで、まあ最終節ね、レアル勝ってばいける可能性も1通過いける可能性もあるんだけど、まあ最終節やらないんでね。まあこれで決まりだね、ほぼね。他のグループ見てみようか。ユベントスマユが行ったら、そしてミラン、シャフタール、そしてグループディワーシティ、アトレチコ、リバプル、バルサ、で、バイエルン、ゼニーとか、で、チェルシー、ソシエダ、ここまだわかんないけどね。クラブルヘッド、アヤックス。だから勝負ほんと決勝のみとかね、これは。ほんとにね、久保ね、そこまでしっかりね、コンディション持ってかないと、またね、まあ使用試合やらね、本当に不調やらになっちゃうから、そこ本当にしないようにね、決勝トーナメント向けてね、リーグで調子取り戻したいと思います。これからね、さあということで次はリーグ戦です。次はですねランスかな、ランスですね相手ね。でね、前回パリね、スキップした試合全部ね勝ってます。本当に全部勝ちまして、今28ポイントで首位にね返り下げましたと。やっぱねスキップした方が勝てるんですよ。で実際試合した方が絶対ね選手の能力も全体的に落ちるから、やっぱね勝率下がるんですよ。だからスキップした方がいいのかなと思うんだけどね。ちょっと時間ないとかちょっとスキップでしょうがないんだけどね。時間とかしっかりねハイライトで、ね、やりますんで、はい。なので今回ランスに勝ってしっかりね首位の座をキープのね、これが本当のパリの姿ですから、はい。これねしっかり継続して、久保はね、まあ、レディーガンで全然決めてないんで、ここ決めてねしっかり好調をシールの決勝トーナメント
めたまでに持っていくことが大事だと思います。さあということで久保今日スタメンなんだけど、また不調だなこれ。ちょっとどうしちゃったのこれ、久保ちょっとあれかスランプ陥ってんのか今これ。ちょっとスタミナもちょっとやばいっすかねこれ。ちょっと一回スタメンちょっと外してほしいなこれ。じゃちょっとやる気なくすなこれ。じゃこれでもね出さなきゃいけないっすから、しっかり出したいと思うんだけど、今日はメッシとムバペ2トップだね相変わらずで。ちょっとリーグ戦ないと本当悪いからねこれね。なんで悪いか分かんないっすよ本当に。ちょっとねリーグ戦の攻め方分かってないやっぱり本当に。仕入れと戦い方何も変わってないしこれは。ちょっとねここなんとかしないと本当にやばいっすよリーグ戦も。パリカートチさすがにね。ちょっと最近の久保にはねちょっとあれだね、あれだね満足できないね。これじゃあレアル戻っても時代に干されちゃうんじゃないの。今のセルジの馬に全然似てねえこれ。はい来た、メッシメッシ、ラーラフィーナも遅いなそれ。ナイスナイスグイデスナイスグイデスナイスナイスナイス、あー来たマッペーツ取り返せ。そうナイス取り返した、そうだそうだ、よくやっときた久保のゾーンだ。さあ久保調子悪いけど、調子悪いけどサイド行った、抜けてマルケス上げてもいい、上げてもいい、マルケス上げてもいい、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 そうマッペ来た、ヘディングシュート、ラフィーニャラフィーナ、そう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 回りましたよ。メッシメッシもっかい、メッシもっかい、そうメッシも打って打ってメッシ打って、やっていない今のメッシ、いやーそれか私が打つべきだったのか。そうマケンス上げるな、これどうせ上げてムーアッペーディングでしょ。うん、あっ、ランソンゴールザーマーだなおめえ。いやちょっとね今日ダメですよ本当に。前回のブラハさんもダメよこれ。ちょっとパリ本当悪いですこれ。久保の調子も悪いのもあるけど、それにつられて悪くなってんだこれ。オンゴールでこれ勝ったなんてこれ恥ずかしいよこれ。こんなさ上げさ、上げていいな、上げるか上げるか、メッシか、はい左足が来た。そうその流れだ。久保は変わりましたね。ちょっとね久保ダメです、やっぱ休ませてくないとね。じゃあ本来のうちが楽にできない、これ初めてだよこんな。勝った勝った、終わりだ。勝ったけどなこれ。オンゴールでしょ今日、しかも今日調子悪い。これあれだリーグワンとか勝ててんねこれ。この試合したら絶対このリーグだと負けてるからね。プレミアとかリーグだったらこれ。ちょっと久保に1試合連続ダメですねこれ。ちょっとですね次からちょっと調子しっかり止めまして、ちょっと今回のちょっとチャレンジしましょう。ほんとダメだこれ、今まで一番ひどいよこれ。ちょっとこんな試合見せたくなかったな。これでこれでまあ首位はキープですね。モナコと3、4歳ライターねこれでね。これでリーグワン独走できるんじゃないかと思います。はい、これでこっからっすよ。ここから試合ありますから次ね、決勝でも始まってくるから、そっからリーグワンと英語してどうなるかって話を。まあリーグワン優勝できるんでね、久保がこのビカム史上初めてね、リーグワンで多分タイトル取れると思うんで、そこしっかり取ってね、今シーズンはあとシールだね、そこも取ってレアル戻れば一番ベストだと思うんでね、そこ残りのね数ヶ月でね結果出すしか出していくしかないですね。はい、あーそしてキリアン・ムバッペが世界年間最初バロンドール。ムバッペなんかバロンドールってことじゃないよね活躍ね全然。はい、ということで今回ねもう2連勝はしたんですけど、内容はすごく悪いね今までね。まあ結果出ればいいんですけど、それだけじゃちょっとやばいんでね、ちょっと次が修正していかなきゃいけないわけなんだけど、ちょっと次回のトゥールーズとねデイジョン2ヶ月ぐらい飛ばします。次もういきなりもうチャンピオンズリーグやりますんで、はい、決勝トーナメント2月まで飛ばしますんで、ここまでもうスキップですね。プライドハイライトも流さないんで、はい、ちょっと時間ないんでね。だから次決勝トーナメントですよ。ちょっと相手まだ発表されてないけどね、ここでしっかり出さねえと本当ね気くらされたらやばいんで。前回は、マルセイで決勝トーナメント来ましたけど、結果ねあまり出なかったんで、今回出せるかという話ね。まあパリだったらベスト8くらいまでね最低いけると思うんでね、そこねしっかり出していけるよね。まあ久保はここまでね今週今まで最悪でしたから、そこまでしっかりねコンディション取り戻して決勝トーナメントに迎えられればいいかなと思っております。はい、という感じで今回ここまで、ご視聴ありがとうございました。また次回お会いいたしましょう。バイバイ。